メカスパイダーとの激しい戦闘に敗れ、雷雨の中で眠り続ける暴走バギー。しかし、天を切り裂く雷光が大地へと降り注ぐ。落雷のエネルギーを受けた暴走バギーは、紫色の電磁波をまといながら新たな姿へと覚醒する。重厚な装甲をまとった戦闘マシン、フルアーマーバギーの誕生だった。蘇ったフルアーマーバギーは、再び大地を駆け抜ける。立ちはだかるのは、宿敵メカスパイダー。激突の瞬間、フルアーマーバギーの武装システムが起動する。フルアーマーバギーは敵へ向かって猛進。走行しながら次々と武装システムを展開していく。その瞬間、メカスパイダーの頭部ハッチが開き、フルアーマーバギーへメカスパイダーが2発のミサイルを発射する。4門のガトリング砲、そして強力な EMP パルス砲。すべての戦闘システムが解放され、完全武装が完了する。だが、ガトリング砲の一斉射撃がミサイルを撃破。さらに集中砲火を浴びたメカスパイダーは、ついに動きを止める。勝敗は決したかに見えた。しかし、戦いはまだ終わらない。